どうもウエストランド井口です。はい、今回もですね活動報告の、動画となっております。まあこれをね来ているんですが、日曜日にですね岡山県にある、J リーグのクラブ、ファジアーノ岡山のですねファン感謝イベントに呼んでいただきまして、行ってまいりました。いやーすごかったですね。まあ、ファジアーノ岡山のファンサポーターの方がねたくさん集まって、もうね何千人規模だったと思うんですけど、まあこれまでねこういうご時世もあってなかなかそういうのも大々的にできなかったりもしますし、まあもちろん今年もこうもっとねこうしっかり触れ合うということはできないところもあったりするんですが、イベント自体は非常にたくさんの人が来てあったかい空間の中行われたんで、我々もそこに参加させていただいて非常にありがたいし嬉しかったし楽しかったですね。まあね今シーズン残念ながらね J2、3位ということで2位までのね自動昇格に入れずプレーオフに回ってですねプレーオフでも勝てなかったので、今シーズン J1 昇格を決めることはできなかったんですが、もう本当にね、雰囲気の素晴らしいクラブだと思いますしね、いい選手もいますし、ああやっていいサポーターも、スタッフの方含めて素晴らしいクラブだと思いますんで、来シーズンこそは J1 上がってくれると思いますし、まあ、その瞬間をね目撃できるように来シーズンも応援したいと思います。で今回もファン感謝イベントで、まあイベントのねコーナーの進行とかをやらせていただいたんですが、サポーターの皆さんもねあったかく見てくださってありがとうございました。まあね当然ね選手たちをこう皆さん見に来てたりとか、まあこう今シーズンのね苦労をねぎらったりとか、まあ選手は選手でねファンサポーターの方をこうおもてなすという機会なんで、そこをねこうあんまり邪魔しないようにというかね、なんか嫌な風に思われてもね困りますし、嫌な印象を与えてしまっても良くないと思いますんで、いろいろと大丈夫かなという部分もあったんですけど、本当にあったかい皆さんのおかげで、無事に終わることができましたし、楽しく終わることができましたし、本番前にまあ、僕ら控え室にいたんですけど、金山選手ゴールキーパーでキャプテンなんですけど、キャプテンの金山選手がですねわざわざ楽屋を訪ねてきてくださってですね、どうしたんだろうと思ったら、なんか選手のプチ情報というかなんかいじれるようなエピソードあった方がいいですよねみたいな感じで、わざわざこういろいろ教えてくださって、この選手はこういうエピソードありますみたいな、なんていうんですか、もうすごい助かるじゃないですか。わざわざ来ていただいて、なんでイベント中のトークの時とかになんかこんな感じでね、パワフルにプレーされて迫力あるプレーされてますけど、なんか先日カフェで一人でモンブラン食べてたんですよねとか、なんか選手によってはね、偶数と奇数の違いがよく分かってないみたいな話もあったりとか、そういう面白いエピソードを教えてくれたんで、それをこうねイベント中に話せるだけで全然ね盛り上がりも違いますし、本当にありがたいなと、わざわざ教えてくれてこんなね人間性の素晴らしい、まあ、まさにキャプテンというね感じで本当に感謝しております。ありがとうございました。でですね、まあ今日今さっき家に帰ってきたんですけど、ちょうどさっきまでの時間で、フジテレビで99人の壁、やってまして、そこがサッカー特集だったので、サッカーの、問題が出るという回だったので、僕も、壁としてねブロックする壁として出させていただいてたんで、皆さんね見てくれましたかね、まあ、見逃し配信とか、録画してる方もぜひぜひ見てください。まあ、それもサッカーに関することだったんで、まあ、ちょっとこうサッカーが続いてるなと、まあ、何にせよね何度も言ってますけどワールドカップがもうすぐ開幕なんで、そういう機会も増えてくると思いますし、そういうところにどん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 関われるようにね頑張っていきたいと思います。いやー99人の壁もね、ちょっと見れてないんでどんな感じだったか分かんないですけど、わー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 いろいろ言ったり、結構全部分かったんですけど、やっぱ早押しでね押すのも難しいし、自分でこう分かったらちゃんと押せよみたいな風紀的なことをしておきながらお手つきするわけにもいかないとかなると、なかなか押せなかったりもするんですけど、問題自体は全部分かりましたし、まあ、ほとんど分かったかな、大体全部分かる。あのメンバーの出身地を見てスタメン、どこのクラブのスタメンでしょうみたいなのは、あんなね難しいのは分かんなかったですけどね、回答者の、お子さんなんですけど当てたりしてましたけど、ああいうのは分からないのも何個かありましたけど、ほぼほぼ分かりましたし、まあいい問題たくさんあったなという感じでしたね。
で、その壁側のね、最前列にこういさせてもらえたんで、まあそれもそれで嬉しかったですし、僕の隣がパンサーの尾形さんで、その隣がアルコ&ピースの酒井さんだったんで、まあ10年近く前にもなりますけど、笑っていいと思うのをその時の週替わりレギュラーで選んでもらったのが、あ、お風呂が沸きましたね、ということでもうすぐ終わりたいと思いますけど、パンサーさんとアルピーさんと僕らだったんで、まあそのお風呂が沸きました、そのメンバーで、フジテレビのねゴールデンの番組に出れたっていうのは嬉しかったですね。またいろんなところでこうご一緒したいですし、尾形さんも酒井さんももちろんサッカーやってたし、サッカー大好きなんで、またなんかこのワールドカップの時期なんで、どっかで一緒になんかできる機会があるかなというふうに思いますし、僕個人もいろんなところでね、またサッカーのお話もしていけたらなと思います。何度も言ってますが、このチャンネルでもなんとかいろいろワールドカップ、まあね、タイミングによっては、見ながらの配信、生配信とかもやりたいとは思ってますんで、ぜひぜひ皆さんもね、ワールドカップがあるんだということをちょっと心にね、留めておいておいてもらって、まあ、ちょっとでもサッカー興味持ってもらえるようにいろいろやっていきますし、ファジアの岡山もね、来シーズンこそは J1 昇格できるように一緒に応援していきたいと思います。まあそんなとこですかね。またなるべくこまめに、この動画が、何の意味があるのかよくわかりませんけど、あ、そういえば疲れてるみたいな話してたくさんいろいろ教えていただいてありがとうございました。ちょっと試せるものは試してみたいなと思いますし、今もね、お湯が沸きましたんで、ちゃんと湯船にも浸かって、しっかりねマッサージとかしたり、喉のケアもしたりして、ゆっくり休みたいと思います。ということで、またこまめに動画も上げたいと思いますんで、ぜひぜひチェックしておいてください。はい、最後まで見てくださってありがとうございました。チャンネル登録、高評価ボタン、そしてコメントもよろしくお願いします。ではまた何かしらの動画でお会いしましょう。ありがとうございました。さよなら。